がかぶりましたからね。というわけで本日はですね、本日は青ラブで一番いい企画ディズニー。今回馬締めコンビはランド、カステラはシーで1万円対決をしていきたいと思います。1万円対決って初めてするんですけど、あ、初めてなの。馬締めはランドに行ってもらってカステラシーに行って先に1万円企画を終わらせてスカイハウスに着いたチームの勝ちです。この企画考えたのはテオくん。わい。対決チーム分けもテオくん。わい。ジンくんに勝とうだなんておこがましいよ。ゼロと考えてほしい。そうだよ、10と0。ゼロこっちは6と4だから。いや、0、スカイハウスまで帰るのがゴールだ。そうだよ。じゃあヘリコプター使っていって、うん、今からここ C なんでジンタンとマーダソニーは何度に移動してもらって、はい、携帯で用意スタートしたらお互いスタートで、おい、ゴールの合図はですね、先にスカイハウスに帰ってお土産を1個机の上に置いといてください。なるほどね。そしたら続いてあるかな、ないは1、お土産があるだったら負けということで。なるほど。先にスカイチームについたチームの勝ちです。スカイチーム、ということでディズニーランドに到着しました。ピロロロロニョン。今日は馬締めコンビで1万円企画をやっていこうと思います。ピロロロロロ。食べるぞ。うんこ出そうな感じもある。でも出るかもしれない。あ、ちょっと、あちょっと、大丈夫かな。一ヶ月ね、大丈夫。そこまでせんと、やめてよ。あ、ごめん。ポークライスロール。ポークライスボール。ポークライスボール。シナモンチュロッソ。チュロッソ。いけ、2500円です。サウチ、頑張って。乾杯、ブリンブリン、チンチンみたいな。チンカルチン。いただきます。うわ、うまっ。うまいな。今日は1万円かけるとか言うけど、本当にマータピとディズニーを楽しみたい。え、なんか尾行されとる。行くよってめっちゃ後ろ引きしてる。完食です。チャンスでさ、めっちゃガチやっていたらする。疲れちゃってる。シシえ、ナイト、え、ちゃん、あら、シシやった。え、すごい。バレンタインチョコ渡したことある気がする。え、そんなことあるんだな。知ってた、こういうことしてたの。知ってたじゃん。バイバイ、ありがとう。すごい。シシめっちゃ腹痛くなってきた。うん、これ知らない。一回行ってくるわ。あ、行け。落としちゃった。完食。シシお待たせしました。え、で、出た。私めっちゃ出た。あのね、言わせていただきたいんですけど、カチカグです。お腹今ゼロ割。ゼロ割。というわけでディズニーシー組のカステラでございますけども、おりゃーカメラ、おりゃー。ってさ、ペアルックの方がいいよ。多分不真面目は今日ペアルックなんだよね。カウッチだ、うん、やっぱディズニーは平和だよね。なんかやってる。イエーイ、すごい、すごい。ちょっと照れくさ。キャストさんって普段の生活も性格いいのかな。めっちゃ悪いよ。遠いね、マーメイドラグーン。遠い。じゃん、1店舗目はこちらでーす。アンダーザシーに来ましたね。知ってた顔になってる。こちらの口の中ってこと、すごっ。ほんと、めちゃくちゃリズム楽しんでるね。到着しました。シーフードクラムチャウダー、ドリンク、デザート、ピッツァです。わー、これで合計4000円。これで3888円。細かいね。余裕、余裕。これで800円するカップ付きだから。カメラのアングルエグい。しみるわ。いや、しみるよね。うまい。めっちゃうまい。食べるぞ。絶対このクラムチャウダー飲んでほしい、みんなね。一番おすすめだよね、うん、うまっ。うまっ。思ったんだけどさ、男子2人組で来てる人ってめっちゃイケメン多いわ。本当にね、ずっと思ってた。あんま見ない。多分それ女子しか見てないよ。だろうね。男子は女子2人で来てる子が可愛いって思う。そうなの。可愛い。うわ、うわ、うわ。どうしよう、誰かと思った。
どこの子供だったんだ目の前にいた一瞬目合わなかったもんマジで探したんだ私とジンくんってさ仲良くなってると思う？なってるだろ。最近さコメントでめっちゃ書かれるんだよ仲良くなって嬉しいみたいな。なってねえけどってなんて自覚がそんなないからさなってるよ周りから見たらそうなんだと思って俺といる時より楽しそうだからジンちゃんが多分なってると思うそれはない問題だろなんかさ、今2人で来てるじゃんこういう2人はさ、将来付き合って子供できて来てたらめっちゃエモくない？こんにちはダークニーですテオくんの子供ってマジでテオくんの遺伝子中そう多分奥さんの顔の遺伝子全く入らず全部テオくんの顔で生まれてくると思う顔はやっぱ奥さんに似ててほしいな面倒見よたそう将来子供できたらテオくんに預けるわめっちゃいい子に育てて返すね何年越しだよお母様、ただいま結婚欲はあるでしょないあれ子供欲がある子供欲は50ぐらい自分の子供がどんな顔して出てくるか楽しみ結構いいお母さんだと思う本当に どういう点が言ってみて子供できて教えなきゃっていう意識持つ人だと思うからしっかりしてるから地味にそのしっかりが子供できたら一番多分 100% 出ると思う人生だからねいいねおう、はい、え、これ食べれるマシンじゃないのハハハハハハハ私恋人とディズニーとか来たらめちゃくちゃ楽しませる自信あるわそんなん持ってなくても楽しいから大丈夫うまいこれさっぱりヨーグルトって感じヨーグルトだからなそうだ元カノとか来たことあるあるよ制服で来たことあるよなんか許せないわ来てないの来てないイエーイだからね多分ね高校生男子にね執着心があるんだと怖い学生時代にそういうことができなかったから女子校だったわけじゃないし普通に私服で遊びに行っちゃってたうん彼氏と来たことあるうんあるある彼氏と来てどんな感じなんだっけな覚えてないんだよ元彼の思い出1個も覚えてないやばパレード始まるんで道開けてくださいってこうやってさキャストさんやったらさコムノと5人だけこうやって突っ立ってそうで大和くんが結婚前にコラボしましょうって言ってくれてて、うん、それを未読無視しちゃってマジ何ヶ月も経ってさいつ謝罪しようか迷ってる一緒にな本当に申し訳ございませんもうね期間が空けば空くほど謝りづらくなっちゃってあんた時ぶん殴られるかもしれない地元乗りっつって怖っ片番片番なんと関係ねえからでもねなんだろうやっぱイメージさヤンキーみたいなのあるじゃんヤマトとかめちゃくちゃ可愛いから無属無視って何日くらいなら許さないの1日短っ1日1回は絶対携帯見るやん絶対1日は開けないね夜来てて明日の朝帰そうはあるけど偉いねなんかさ彼氏と帰ってくるじゃん宿題やっと終わったのに即先生から宿題渡されるみたいなまたかよお前LINE を宿題って言うなよお前めっちゃ来てるから宿題になっちゃってんだな特に女子からなんて連絡来たらもうレアで刺さなきゃ音符ついてるご飯行きましょうとかめっちゃ来るでしょえどんな連絡が多いの嘘つくな、お前来てるだろ感じるマンゴー感じるマンゴー2回も言わんでーねん2回目は感じる気づかなかったでしょ完食4000円まず4000円クリアしましたお腹の調子こちらプラズマバイナーディレイバイナーなんか性病の名前言うねプラズマレイズクラミジアですみたいななんていうことでやだじゃじゃーんうわーすごいおいしそう酒だぜ酒だスペシャルセットみたいなやつじゃない牛丼なんかなこれねエビオムライススペシャルななんかサンドウィッチこれがこのオリジナルカクテルこれを4ついきましたもう私はこれがメインできましたありがとうございますシトルグリーンメンマンですシシめっちゃ甘くて飲みやすいジュースじゃな食レポ向かないよテレビだったら怒られてる最高無実テレビ向いてるけど台本あんだぜこれ言わなきゃいけない俺たちだって台本一切ない何しても許されるシシお酒飲んでない日がない何飲んでんのあれでしょラムネのホイッピーでしょホッピーね最近そう知らない人なんて言ってたの俺たちこれファミリーピースカスちゃんとうちのことは知ったのその人他の YouTuber 全く知らんくてカスちゃんとマタスちゃんと仲いい人ファミリーピース
俺の友達がさ、アニメ全然見ない人でチョッパーの画像を見せたの。うん、うわ、知ってる知ってる、うん、チョッピーっつってマジ何でもいいよな。俺、本当に何でもいいよ。毎回で同じ話同じ話何回できても、何回でも盛り上がってあ、虫が入ったよ、虫が入ったよ、虫が何でもいいから俺大丈夫完食です。でも多分だけど、うん、ちょっとやってるまた、まあ、すごい光景だよ。アメリカの子供アメリカの子供すりまとっちゃったふわふわはするよ、感覚が鈍って、うん、全然痛くないよ怖い怖いよ全然痛くないよ。寄ってないアピールを自分叩いて証明するよ。うちでうまいよやべえ、もうなんかほら見たよ、言葉は悪いよねマジでやばい可能性あるよ、もしかしたら負けるかも。強制になってお酒を先に飲むから、ショットあったらさ、少ない量でお金稼げる。ガールズバルショットなんて出してみ、一発だで一発だってあ、最悪だ、やばい、眠くないぞこれなんか水族館みたいな BGM BGM 変えてくださいサンバーテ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 ーごめんごめん、でもなんか折り物みたいなんで大丈夫気持ち悪いからね、折り物みてえなのってさ何折り物って言わないから、男前って折り物ってなんだよ、なんかなんかが出てくる血のやつ、血みたいな、なんか白い、なんかえ何それ白い塊みたいな何それぐるっとしたやつ、女のパンツ見てみ、大体ついてるてか分かんの、出た時って分かんの、ジュルってなんか入ってた、そう、織物見てみた、そう、あ、人によるえ、織物ってシシあ、グッ、グッグッグッあ、グッグッグッそういうのやってませんからディズニーランド、そういうのやってませんからディズニーランド、スーパーオールパーオールディズニーランドスーパーオールパーオール、カスちゃんこっち方面にいるね、あ、やばい、これセンサーで分かった、分かる、カスちゃんはヨウって水かけるじゃん、じゃあマータスはヨウってどうなの、あ、ヤクザ、先ヤクザになるかドラならしいそれバルスバルスストップアスクリーントゥルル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 ル犬が何もおらんところに吠える動画怖っ、ネイノチの人見せてもらったら見れない見れない、そんなの見れないって言っとった動画スタート、うわぁもう全然だわ、あげかんいやって、どうしたらいいんだろう、これを頑張って食べて、これとか持ち歩いてちょっと散歩してみる、あーそれがいいかも、もう気晴らしとかの方がここが空気悪い、なんかいるんじゃないいる気がする、ペイの犬のペイの犬のなんかがじゃあペイの犬連れてきたらすごいペイの犬って名前で呼んであげる俺人間って言ったの私俺東京の人間やっべどうしよう、やっべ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 ちょっと進まないね、これこんなにやべえの初めてかも、え、こんななったことある、いや、あんましないね、一面くらいでこんな苦しむことないもん、ジェイさん、うちも気持ち悪い、うちも、うん、ちょっとやばいねマジでやばい、えマジでやばいよ、東京ディズニーランド、じゃんけんで負けたやつがこれ1個、3連敗したやつでしょ、3連敗、じゃんけんぽい、あいこでしょ、もう絶対おかしい、じゃんけんぽい、無理しないでね、あぁゆうちゃんいねえかな、でも好きになってる、久々の再会でギータにくびったけって知ってる、何、あー知らないか、ギータにもうくびったけ、ねえ
冷やし中華食べました。冷やし中華古いくらいか。あ、分かった。あ、軽音のうんゆいちゃんだ。うせいや、記憶の扉、開く扉でした。記憶の扉、開く扉でしたって何。記憶の扉、開く扉でしたって何それ。意味分かってもなお分かんない。今何が来たら頑張れる。豊崎あき。豊崎あきがそっから。何行ったら頑張れる。いや、じゃあ本郷かなただって。YouTuber って結構いろんな人見られてんの。だから友達になれるのよ。それこそさ、中リーザさんとだって普通に動画撮ってるわけじゃん。カスちゃんのボカニーをさ、峯岸みなみさんに上げてるとか、だから普通にしてて、でこの前マジでびっくりしたのが、サバヤンってわかる。でさ、神木隆之介の動画撮ってたの。もしかしたら今俺たちも食べてるこの様子を今見てるかもしれない。芸能人の皆さん芸能人見てますか。見てますか。ぜひ仲良くなりましょう。お願いします。お願いします。芸能人の仲間が欲しいです。芸能人の皆さん。ちょっとおしっこでリセットしてくる。ここに見たらグイを仕掛けておきます。あとここにも見たらグイ。楽しみだ。大丈夫。なんか落ちてる。なんか落ちた今。落ちてないよ。落ちてた。さすがぞ。何。さすがぞ。まだ君は今はね。さしたぞ。やべ、ジンタンの前で初めて。でもね、動画じゃなかったの。俺初めてじゃないよな。またそのお尻の穴に俺の鼻入れてさ、プッてしてもらったじゃん、お前。え、そんなしたっけ。え、忘れちゃった。酔ってたからな、またそう。完食です。あとはリトルグリーンメンマ1個とポテトとこれ。リトルグリーンメンマちょっと行こう。ジャンマケにしよう。選べる、こういうところ。え、先にグリーンマンか選べんの。まっちゃん勝ったらどっち行く。いや、うち勝ったらこっち。じゃあ俺勝ったら先行く。じゃあこっちくれよ。お互いガッツしてんだからさ、こことここで話し合いできてんだから、こう食えばいいのに。山手線ゲーム、せーの。ごめん。東京と島根、京都な。いやー、マジできついな。1万達成できるのかどうかって問題になってきたもん。ありがとう。まあ、この飲み物とこれマジどうする。いやー、それやべえな。じゃあちょっと移動して食べていきます。はい、というわけで2個目の食べる場所はレイジングスピリッツの前に来てます。 C 限定なんだよね、この味。そうなんですよ。油が垂れやすいんですけど、これで500円なんで。テリスさんが言ってたやつや。油が垂れやすいんで、どうぞ。みんなからしたらどうぞ。ディズニーチャンネル。じゃあいただきます。いただきます。いただきます。うわ、あ、待って、ポカニーだ。これポカニー。うん、かわいい。こっちから食べた。うわ、辛さスパイシー。胡椒なんかな。お、ヤッホー。ヤッホー。キャストさん。めっちゃ手振られて草。草とか使うな。おいしい。はい。よかった。モンハン思い出すわ。ゲームやりすぎ。ゲームやってるのってモテない。モテる。ゲーム人口女の子多いらしい。聞いてるか。リスナーさんに見られてるの、目の前で。今見てます。 生放送みたいな。生放送。カップルですか。今日あったので帰りです。これ僕じゃないよ。めちゃめちゃ嬉しそう。めちゃめちゃ嬉しそうだけど。飲み屋で会って、うん、たまたま休みがかぶったからどこ行くってなって。すごいね。楽しい。楽しいです。あ、よかった。よかった。バレたけど。男の子の方がすごい。またそれより動く。ちょっと肩が疲れた。ちょっとでもこれペロリじゃな。なんかさ、え、口についてる。うまい。トリップリ。
コーラにすればよかった。ウロンちゃん嫌い？なんで好きじゃないの頼んじゃうの？一緒のが良くて。そういう男嫌だわ。ディズニーで泣いてるやつ珍しい。あといくら？4600円。多いだろ。どうする？ついてね。あーこれ取ってあげないと。さっきめっちゃ笑ったのがチキン買うときに並んでてカスとペアルックのねカップルを見つけてめちゃめちゃおしゃれだなみたいな話をしててめっちゃおしゃれだったの。色可愛くてそれをカスが俺に言いたくてこうあのカップルめっちゃおしゃれみたいな感じで言ってたら、うん、キャストさんが取っちゃううるせえな。はい続いてはブイーン続いては見たことないんですよね。グミキャンディーって何ですか？グミキャンディー形式のあ、グミキャンディーください。あ、ビッグバンビートだ。体調が悪化したり、ミスターパーカー気分が優れなくなった場合は3000円。これがね、750円ぐらいする。グミキャンディー頼んだらたまたまおもちゃついてきちゃった。めちゃくちゃ美味しい本だよ、これ。ほんと？あとないよ、1600円ぐらいじゃない。3000円と、めっちゃ細かくいく、うん、売れてないカップル YouTuber みたいな。細かくいく。1620円だよ、あと1620円だ。もう帰ってんかな、2人。写真今日全員断れちゃった。ありがとうございます。ごめんね。感謝された。ありがとう、いつもありがとうございます。俺のことかな、聞いた？可愛いみたい。何回やんねん。バカキモいね。2回まで。これも完食しないとだからね。座ればしないだろうか。会員しました。これマジで量多い。1日に食べる量じゃない。量じゃない。あ、すごい見つけちゃった。すげえ、すげみじゃん。これがいっちゃんきつい。全品の中でこれがいっちゃんきつい。800円の分あった。ある。2000円と換算していいと思う。確かにチキン1個の方が楽だもんね。チキン1個の方が楽。でもチキン1個食べたところでこいつの金額ね、追いつけない。出ないんだ。いや値段そうだ。あ、めっちゃハト来た。あと4つ。あと4ポイフル食べた。すごいじゃん。ボジャー。というわけで会員完食しました。疲れたメイコね。マジでこれきつかった。この回マジできつかったわ。あと1600円ですね。頑張っていきます。これからはですね、バスに乗っていい景色を見ながらちょっとご飯食べようかなと。あ、よかった。ちょっと厳しいものがある。ちょっとマジで厳しいの。お腹もうね、臨月よ。うわ、すごい。え、何あれ。カップルすごいな。いや、もう、あわやん。いやいやいやここで、堂々としすぎでは。見てっけ。踊んだよ。ちょっとちょっと。むずいよ。シシマドチ、バスは飲食禁止ということです。何のためのバス。食ってる。頑張って食べてる。マジえ、行ってこれ。この流れでなんか老夫婦がディズニー来たみたいな。コメント欄にも書かれてたよ。カステラは付き合いたてのカップ、真面目は老夫婦。バイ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 。はい、グイグイグイ。ちっちゃい子にグイ。あ、もう痩せてる。あ、まあまあ、グイグイ。すごい。気づきをもっと終わりです。じゃあ、あとはもうこいつだけ。やばい。えぐ。やべえぞ。いや、口悪いよ。汚いことは禁止にしよう。あ、わかった。禁止ね。わかった。そうそうそう。ネットが可愛いから。そういうのにしようね。わかったわ。わかったわって言わないよ、普通の人。そうなの？じゃあ、一人されてみて。いやだわ。なんで跳ねんの。なんで跳ねんの。いやだわ。ど踊りたくなっちゃう。難しい。
ち老夫婦だな。吉田さん家の日常とかこんな感じやん。何でしょう、吉田さん家の老夫婦、老夫婦って言い方よくないけど、で、たまた老問題老人は絶対ついてないけど、ご老人ならいいけど、ご老人夫婦、老夫婦はいいでしょ、老夫婦老夫婦はいいよね。え、ダメ、夫婦言える人ずっと夫婦老夫婦言ってんじゃん、老夫婦よ、老夫婦言えてんだ、言えてない、ずっと夫婦。池江選手すごいでしょ、水泳の、ああ話題の、そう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 、病気から立ち直ってメダル取った人、うん、すごいよね、すごいね、俺本当に嬉しい困難なのに、うん、それに立ち向かって、うん、頑張って努力して報われてる人見るの大好き、頑張ってる人が好きなんだ、大好き、うん、頑張ってる人大好きてかお腹いっぱいになると距離感バグるよね。もうなくなるよ。いただきます。いただきます。ちょっと笑われてた。ディズニーランドで一番客なんてやだ。あっ、すぐ助けないと、こういうの。あ、大丈夫か、全然全然。あ、そうか、片付けてもらえるの。置いといた方がいいよ。置いといた方がいい。あ、片付けてもらえるの。大ごとにしてしまったばかりに。そうだよね。立ち去ろうにも立ち去らない。そうだよね。さ、俺らさ、早く行き過ぎてさ、ポップコーン食べたいやつ。そう思われた可能性ない。なんかちょっと変な空気だった思い出し。こんにちは。こんにちは。滝川クリステルです。というわけで何も思いつかない。悔しい、テンポが命なのに。まだ悔しがる。もう一回、まだ悔しい。じゃん、どうも、滝川クイルステルです。最終地点ですね、はい、最終地点 C でビールが飲めると。俺とカスビール別に好きじゃないんですけど、マジで嫌いだけど、これ2個で1400円でこれ買っちゃえばもうクリアだ。確かに。ラスト、ビール2杯と骨付きソーセージでクリアと。ガチ長かったわ。ビアカクテル2つと骨付きソーセージ1つで。で、ストップで。以上で大丈夫です。はい。かっちゃん。どこに行ったかと思って探したら、ニックだけいたわ。めっちゃええ場所見つけてますやん。これでクリアです。食べきれば、飲みきれば。私 C でお酒飲むの初めてだわ。水かけたらごめん。キャッピアン、キャッピアン。ビールいつぶりだろうか。な。なんとか言って知らねえだろ。ヒゲつけて写真撮ろう。もう前髪割れてんな、俺。ちょっとな。40円分ぐらい。せこいって落ちたポイフルまで食べたのに。どうぞ。甘苦もヒゲつけてね。はい、せーの。うまくない。つきもしないし、美味しくない。逃げ、ぶちゃぶちゃ逃げ。最後に美味しくないの持ってきちゃった。いじけちゃった。いや待って、これガチできたよ。せーの。めっちゃ頑張って飲んだのに、なんで同点なの。頑張って飲んだから。モチベ下がるわ。バチ寒い今日。寒いっすね。吐くかも、普通に。お腹いっぱい。お腹いっぱいと。甘さもあった。甘さもあったり。苦さもあったり。美味しいぞ、それ。うまーい。出所した後に一番に食べたい。何それ。ツッコミちょっと人なんで。何それ遠くの火山見ながら。何それ、使いすぎだろ。いいだろ別に。伝えすぎだろって。え、なんで怒られんだよ俺。使いすぎだろ。伝えすぎだろ。疲れすぎだろ。何よだよ情報。自分の情報。お前伝えすぎだろ。バカ逃げ、これバカ逃げぞ。
ガチ梅寒いここ酒が足りてないってことだよ。また人たちのギャップがすごそうで嫌だね。俺たち地味な感じなのにさ、あっち絶対食べていきまーすジンタのこれある絶対あるなピロロロニョンゲチ逃げ。ごちそうさまでした。おー失敗失敗の考えなかったわ。ゲチ逃げ同点だね今。マジだ。おやばい。恋人と来てたら最悪だろうね。喉のこの辺がずっと苦い。いやガチミスったこれ。これビール嫌いが飲むもんじゃねえ。うわもう無理きつい。ガチできつい。ガチできつい。ガチできつい。乾杯。お。だっせあと帰りにお土産を買って帰ってスカイハウスに入るとき置いてなかったら勝ち。最後まで諦めずに行きましょう。立てる？俺マジビール飲めないもん絶対。うわ置いてあったら負けですよ。うわお願い頼む。せーの、じゃん。せーの、じゃん。え？置いてない。勝ちじゃない？そうでしょ？勝ち！正義じゃない？絶対負けだと思ってた。勝ったー。やばい、奇跡起きてる。私100負けたと思ったもん。え、勝てると思ってなかった正直。マリカとかさ、そういうゲーム系はうちらが強いじゃん。そうだね。大食い系は唯一さ。唯一なんだよね。なんだかんだ対決の時は勝ってる気がするから。まあ嬉しいだ。あと30分取れるわ。チューする。上行ってみましょうか。最後まで見てくれてありがとう。もうビールなんか一緒飲まねえと思っていた。高評価お願いします。間違ってて評価を落としまった場合はもう一回押せば消せるよ。今日のイラストはナユ。ありがとう。年内400万人を目指しております。ぜひチャンネル登録してください。そんじゃあまた次の動画でお会いしましょう。バイソン。